どうもこんにちは。今回はですね、つくも名古屋店さんの方でですね、買ってきたものを、開封したいと思います。はい、今日名古屋まで行ってきましたが、こいつをまず購入してきました。カードリーダーですね、 3.5 インチ米内蔵のカードリーダーの方を購入してきました。ですね、対応メモリーカードは90種類と多いですね。はい、高速大容量の SDHC 対応とか出ます。と、先ほど言わせたんですけど、メーカーはリンクスインターナショナルさんの方の、カードリーダーになります。はい、こんな感じですね。90種類っていうのは非常に多いですね。はい、それにですね、これはカードリーダーだけではなく USB2.0 の一つついてます。はい、これで USB2.0 を一つ増やすことも可能ですね。はい、はい、こんな感じですかね。はい、後ろを見ていくと、こんな感じで90種類の、あれですね、90種類の、メディアがすべて、ここに書いてあるんですけど、読みませんね。はい、主な規格としてはスマートメディア、SD カード、マイクロ SD カード、CF、マイクロ S、メモリースティック、すいませんでしたね。USB2.0 って感じですよね。はい。そして、ここに書いてあるんですけど、インターフェースは USB2.0 と 1.1 対応となっています。対応 OS は Windows Vista XP2098 SE、 MacOS 9.2 ってなってます。こちらの方を自作1号機の方に増設したいと思います。Windows 7推奨環境に書いてないんですけど、大丈夫だと思います。はい、よし、ここに書いてあるんですけど、ベゼルが、ケースに合わせて選べる3色ベゼルと書いてあります。ブラック、シルバー、スーパーホワイトの3種類となっております。大体のケースはこの3色なんで、特別な色がなくて大丈夫だと思います。はい。それでは、カッターで切っていきたいと思います。ちょっとこの体勢きついんでね。はい、カッターが錆びてきたな。よいしょ。よいしょ。はい、このカッターがほんと錆びているので、そろそろ刃を変えようかなと思ってます。はい、すいません、ちょっと待ってくださいね。ちょっと待ってください。はい、もう開きました。はい、めんどくさいね、こっちでやってました。はい、それでは開封をしたいと思います。はい、こんな感じでね、やっていき、はい、よいしょ。本体ですね。はい、本体と、いろいろ貼ってます。はい、箱の上もなりません。はい、はい、それではこっちの方を開けていきたいと思います。開けるところが、ゴテープ止まってるんですぐ開けますね。カッターで開けます。すいません、グダグダですね。さっさと、テキパキやっていきたいと思います。こんな感じでね、開けましたね。こんな感じ、本体ですね。はい、ここに USB の、USB の、ケースのやつに入れる、挿すところの、あれがあります。はい。はい、ちょっとすいませんね。はい、どうも、先ほどの続きです。先ほどの続きつか、ちょっと誰かが来たんで、止めました。はい。これが本体ですね。はい。他に入ってたものはですね、ユーザーマニュアルですね。韓国語とか、英語とかですね、が書いてあります。あんま気にしない方がいいですね。大体わかるんだよね、絵を見れば。はい。他に入ってたのはですね、ベゼルですね。これシルバー。こっちがホワイトですね。はい。ホワイトベゼルになります。そしてあと一つはこの、何ですかね、これ右ネジですかね。はい、すいません。右ネジが入ってましたね。右ネジじゃないかな。これ特別なネジ。やっぱ右ネジですね。はい。右ネジが、4つ入ってましたね。これで 3.5 インチ米に取り付けるんでしょうね。はい。中身は本体。本体ですね。と、ベゼル、シルバーとホワイト2種類。本体にも付いているブラックですね。あとユーザーマニュアルと、取り付け用のインチネジ、右ネジが4つですね。はい。このところになります。はい。とですね、
取り付け動画の方はまた後で、まあ、撮ります。はい。撮りますというか、まあ、あげます。はい。それでは、まあ、さよなら。